続いては今日からシリーズでお伝えする被災地伝言版です。倉敷市真備町などで多くの被害を出した西日本豪雨から間もなく4年を迎えます。被災地で今伝えたいメッセージを聞きました。この棚なんですけど、あの寸法を測ってそして作っていただいたんです。奥さんが前向きな気持ちになるのが一番ですから言って、なんかそれがすごく、はい、嬉しかったです。どうしたらいいか、放心状態ですね。ちっちゃいお店になってしまったんでね。でもなんか本当にもう私のお店みたいなちっちゃくて可愛いお店になったんで。佐藤さんも大変な思いをされてるのに、今うちの家って言ってもらって本当に感謝してます。当時のボランティアの皆さんへ、もうその頃はあのお店もできないと思って毎日悲しんでおりましたけれど、ボランティアの方々のおかげでここまで立派なお店ができました。小さくて可愛いお店なんですけれど、でも私の本当の生きがいになり、なっております。そしてこのお店を見に来てもらいたいなって思います。本当にありがとうございました。